6月1日から開催中の G1 蒲郡に参戦中の徳山支部菅文也選手、予選2日目を終了して現在得点率3位の好位置につけている。意外にも G1 や SG では無冠ということもあり、やっと巡ってきたチャンスを生かしたいところだ。今回はまくりや菅文也選手の得意なコースや苦手なレース場などを過去120走のデータから徹底解説をしていこう。この動画を最後まで見れば船研修士がさらにレベルアップするかもしれない。ぜひ菅選手の船研購入時には参考にしてみてほしい。スタートから1マークまでとてつもないスピードで伸びていくチルとサンド、出足やピット離れなど他の足を犠牲にしてでも伸びを追求する超個性派仕様だが、各レース上で上限のチルト調整があるのをご存知だろうか。チルトの制限はまさにアウトヤやまくりや泣かせのセッティングとなるのだが、選手の安全を最優先にしていることは言うまでもない。実際にチルトの制限を設けているレース場では、ボートレース気流はチルト1度、ボートレース戸田はチルト 0.5 度が最大となっている。これは日本一横幅が狭いボートレース戸田ではチルトを極端に跳ねた構想が危険視されていることが理由で、さすがの菅選手も思ったような成績は出せないだろう。全国勝率を見ても桐生は 5.93、 戸田は 6.30 と全国勝率を下回っていることから、開催上のルールは少なからず菅選手のレーススタイルに影響を与えていることは言うまでもない。逆に最も高い勝率はボートレースナルトで 7.43。チルトサンドはもちろん使用できる知り尽くした地元水面なだけあって勝率も高いことは納得ができる。菅選手の船券を購入するときは開催レース場には特に注意した方が良さそうだ。またナイター水面の方がスタートタイミングが早いことが特徴で、今節走っている蒲郡も平均スタート 0.11 とナイター×ガー数は注目していた方が良いかもしれない。マクリアと聞くとどうしても陰線が弱いのではないかと考えがちだが、菅選手は陰線巧者なことをご存知だろうか。菅選手の直近28走の成績を分析すると、28走中19勝と 67.85% の陰逃げ率を誇る。 A1 のトップレーサーと比較するとやや見劣りする印象だが、3連対率は驚異の 100%、 4着以下になることはほとんどなく、フライングや無理をしての転覆も少ないため、菅選手の陰線で逃げれない予想をするときは完全に切るのではなく軸に据えても良いかもしれない。菅選手のまくりが炸裂するレースには進入するコースが大きく関わっている。特に買い時は4コースで、直近26走のうち1着は10本で勝率 38%、 2着は2本、3着は6本と3連対率は 69.2% となっている。また5コースも好成績を収めており、26走中8勝、2着5本、3着3本と 61.5% の3連対率となっていることから、ダッシュの菅選手はやはり魅力にあふれている。だが一つだけ注意しなくてはいけないことは6コース進入時の成績の悪さだ。今節の G1 蒲郡では1走目に大外からまくりきり白星を挙げたものの、実は2ヶ月ぶりの白星となった。直近27走では2勝しているものの、4着以下の成績が22回となっており、3連対率は 18.5% と並の A1 選手よりも低い数値を叩き出している。チルトを離れることでピット離れが安定しないことから、菅選手が本番にどこのコースに進入するのかは予想の鍵となるだろう。個性派レーサーな菅選手なだけあって周りから嫌われているのではないかと思ったが、実は交友関係は広いようだ。ボートレース界の人気者こと福岡支部の西山隆弘選手とは家族ぐるみの付き合いだそうで、超個性派レーサーと人気者な組み合わせなだけあって、次回の SG では揃って活躍を期待したいところだ。いかがでしたでしょうか。今後も選手の特徴から船券購入時のポイントやコツなどを動画で解説していきますので、ベルマーク、高評価、チャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。